上田市危機管理防災課から上田市災害ハザードマップについてご案内します。上田市では令和5年3月に災害ハザードマップを更新し、最新の災害ハザードマップを各ご家庭にお配りしました。それに伴い、上田市では上田市災害ハザードマップに掲載されている情報の中でも特に重要なものについて、ろう通訳、字幕を交え動画で配信しています。この動画では災害時の避難情報の入手方法についてご案内します。上田市災害ハザードマップでは63ページから64ページにかけて掲載されている内容になります。災害時には複数の手段で正しい情報を入手することが大切です。積極的に情報を入手することが早めの避難、落ち着いた行動につながります。そのため日頃から災害時に情報を入手する手段を複数確認しておきましょう。具体的な避難情報の入手方法についてご案内します。まず主に携帯電話、スマートフォンから情報を入手する方法です。上田市からの防災、気象、防犯情報等をメールで配信する上田市メール配信サービス、上田市公式ツイッター、上田市公式 LINE があります。また、緊急速報メール、エリアメールでは、気象庁が配信する緊急地震速報や、自治体が配信する災害避難情報を受け取ることができます。緊急速報メールについては、ご契約の携帯電話会社のサービスをご確認ください。次にテレビから情報を入手する方法として、地上デジタルテレビのリモコンにある D ボタンを押すと気象情報や災害情報を見ることができます。またケーブルテレビでは地域の身近な情報を発信しています。続いて音声で緊急防災情報を入手する手段として、ラジオ、具体的にはコミュニティ FM 放送局 FM 東美で上田市に関連した災害情報を聞くことができます。周波数は FM78.5MHz です。またラジオアプリとしてコミュニティ FM 放送局 FM 東美の専用アプリ、晴れラジにより上田市の緊急防災情報を配信しています。続いて各種緊急防災情報を入手することができるウェブサイトについてご案内します。まず上田市が運営するウェブサイトとして、上田市公式ホームページ、上田市防災ポータルサイトがございます。上田市公式ホームページでは災害情報や防災情報を確認することができます。また上田市防災ポータルサイトでは緊急情報、市からのお知らせ、各種気象注意報や警報、指定緊急避難場所の開閉状況及び一覧、通行規制情報など災害時に必要な情報を総合的に確認することができます。続いて長野県が運営するウェブサイトとして、長野県公式ホームページ、長野県河川砂防情報ステーションがございます。長野県公式ホームページでは、災害情報や防災情報が確認できます。また、長野県河川砂防情報ステーションでは、長野県の気象注意報や警報、
土砂災害警戒情報、雨量、河川の水位などが確認できます。次に国土交通省が管理するウェブサイトとして川の防災情報がございます。川の防災情報では川の水位情報や土砂災害の危険分布などが確認できます。最後に気象庁の管理するウェブサイトとしてキキクルがございます。キキクルでは浸水害や土砂災害の発生する危険度について地図上に色分けした危険度分布をリアルタイムで確認することができます。その他、災害時に支援してくださる方や近隣にお住まいの方に緊急防災情報が出た際に教えてもらえるよう依頼しておきましょう。その際、どのように教えてもらうのかについても事前に相談しておきましょう。以上、災害時の避難情報の入手方法についてご案内しました。続いて、災害時の安否確認の方法についてです。大規模災害時には携帯電話や固定電話からの電話がつながりにくくなります。災害時に自分の安否を伝えるために誰に連絡するのか、どのような連絡方法があるのか確認しておくことが大切です。まず、災害用伝言ダイヤル171についてご案内します。災害用伝言ダイヤル171は、被災者が伝言を録音し、家族や友人が電話で再生できる声の伝言版です。171にダイヤルし、音声ガイドに従いながら伝言を録音することができます。次に、災害用伝言版 Web171 についてご案内します。災害用伝言版 Web171 はインターネットを利用して安否確認を行う文字の伝言版です。 Web171 のホームページから伝言を残すことができます。また、災害用伝言ダイヤル171と災害用伝言版 Web171 は相互に連携しており、災害用伝言ダイヤル171に登録した伝言は災害用伝言版 Web171 で音声ファイルとして伝言を確認することができ、災害用伝言版 Web171 に残した伝言は文章の音声変換によって災害用伝言ダイヤル171で確認することが可能です。その他、各種 SNS やメールは電話回線が混み合っていてもデータ通信が可能な状態であれば連絡を取り合うことができます。家族や親しい人とはあらかじめ連絡を取り合う手段を決めておきましょう。以上、災害時の安否確認の方法についてご案内しました。その他、各種防災に関する知識や今お住まいの地域の災害発生リスクおよびお近くの避難所について具体的に知りたい場合は上田市危機管理防災課までご連絡ください。連絡先を申し上げます。上田市危機管理防災課、電話番号0268210123、ファックス番号0268254100、メールアドレス危機@city.ueda.gov.jp
nagano.jp 住所上田市大手1丁目11番16号上田市役所本庁舎4階お気軽にお問い合わせください。